全車両禁煙です。まもなく21番線にトキ375号新潟行きが終了編成で参ります。黄色い線までお下がりください。Your attention please. The Toki 3ください。黄色い線の内側までお下がりください。下がってください。お待たせいたしました。22番線からあとは617号7の行きまもなくの発車です。ご利用のお客様